Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from the Department of East Asian Studies, University of Delhi. This is paper 3, 100 Poets, 1 Verse. Module 30, Poems 85 to 87. Presenting human emotions, longingness for love, loneliness in autumn evening. UGC EPG Pathshalae Yokoso. デリ大学東アジア研究家のウニタ・サチダナンドと申します。ペーパー3、100人一首。これはモデュール30です。歌85から87番まで。人間感情を表す。恋への憧れ。秋の夕暮れの寂しさ。この歌は85番目の歌です。まず歌を読みましょう。よもすがら、物思う頃は明けやらで、ねやの暇さえ、すれなかりけり。もう一度読みます。よもすがら、物思う頃は明けやらで、ねやの暇さえ、すれなかりけり。この歌を旧仮名遣いで書くと、よもすがら、物思う頃は、明けやらで、ねやの暇さえ、すれなかりけりとなります。ここに注意することは、思うのうですね。書くときには、うをふと書きますが、読むときは、うを読みます。もう一つのところには、暇さえのえは書くときはへですが、読むときはえです。この2箇所とか読むこととか書くことをちゃんと見てくださいね。それで歌の大事なポイントに入ります。この歌は一人で寝ることのわびしさを語る歌であります。暗闇の部屋で一人で寝ることの辛さですね。寝ることは、一人で寝るのはとても寂しい感じをします。作者の春英星は1113年から1190年まで生きて、平安末期の僧侶と歌人で、百人一首の74番歌を読んだ源年寄の子であります。若いうちに父と死別して40歳までほとんど作家活動をしていなかったが、その後多くの和歌を読み、優れた歌人として名前を残しました。歌壇が衰えていた時期に、白川にあった自分の僧帽に、カリン園という歌会グループを作って、当時の有名な歌人たちと盛んに歌会歌合わせを開催しました。また、北条記の作者である有名な鴨の町名の詩としても知られています。歌集には林業集があり、詩歌集に84首が見えます。歌の意味に入りたいと思います。この頃は一晩中物思いに
沈んでいるが、夜がなかなか明けないために、寝室の隙間さえもすれなく思われるのであります。それで、この歌の語彙を少し見ましょう。夜もすがら、一晩中の意味です。物思い頃は、釣れない恋人を思って思い悩むことで、頃はこの頃の意味になります。明けやらで、夜が明けきれないで、寝屋の暇さえ、寝屋は寝室で、暇は隙間さえで、さえはさえですが、さえの意味になりますね。釣れない恋人だけでなく、根の隙間さえの意味であります。釣れなかりけりの意味は、冷淡、無情です。鑑賞に入ります。この歌は、恋の歌というテーマに対して、春英の読んだ歌で、一人寝室で恋に悩んでいる女の立場に立って読まれたものであります。平安末期において男性歌人が女性の立場に立って読んだ歌が多くあり、この歌もその一つであります。この頃は一晩中恋人のことを思い続けて夜も眠れない状態であり、辛い夜も早く明けてくれない。いつまで経っても、何時まで待っても、寝室の隙間から光は差してこない。そのため、釣れない恋人のみならず、寝室の隙間でさえ、私の思いを分かってくれないのであると、作者の春英は女性の立場から読んだ歌であります。もう一度大事な語彙を見ましょう。夜もすがら。夜もすがらの意味は一晩中の意味です。次は、物思う頃は釣れない恋人を思って思い悩むことですが、頃はこの頃のことです。明けやらで、夜が明けきれないでですね。ですから、もう一つは冷淡と無情の意味ですが、この語彙を大事ですが、ちゃんと見て歌の意味を分かってください。この歌は86番目の歌です。まず私は歌を読みます。嘆けとて月やむやわむのを思わするかこち顔なる我が涙かな。もう一度読みます。嘆けとて月やはものを思わするかこち顔なる我が涙かな。この歌を旧仮名遣いで書くと、嘆けとて月やは
ものを思わする心地顔なる我が涙かなとなりますが、ここに気をつけることは、思わするの和ははと書きます。読むときには和を読みます。同じように、心地顔、顔のおは書くのはほですが、読むのはおです。ですから、ちゃんと見て読んでくださいね。ここにこの歌の大事なポイントも言いたいのです。この歌は寂しさと孤独を示しています。月を見て恋人を思い出して、知らず知らず涙が出てしまいます。叶わない恋の嘆きの悲しさと寂しさの涙でしょうね。作者について言いますと、この歌の作者は西行星です。平安末期から鎌倉初期118年から1190年の歌人です。俗名を佐藤紀清といい、鳥羽上皇の北面の武士で、左兵衛の城となりましたが、23歳で無常を感じて出家しました。小国を行脚、仏道修行と佳作に熱心しました。春勢と並ぶ平安末の歌壇の代表歌人で、新古今集には最多の94首が入手されました。安倍の赤人以来の自然歌人として、御世、葬儀、場所からも頒とされました。歌集には参加集であります。この86の歌は潜在集の恋歌の語にもあります。歌人の西行は恋の歌をたくさん書きました。そして月と恋を結びつけた歌も多いです。それで歌の意味に入りましょう。嘆けと言って、月が私に物思いをさせるのであろうか。いや、そうではない。そうではありません。恋がそうさせますが、そうであるのに、月のせいのようにして、恨みしそうな様子で、こぼれ落ちる私の涙であることよ。さて、語彙も見ましょう。嘆けとて。嘆けとては、嘆けと言っての表現です。月が私に嘆き悲しめと言っています。嘆けとてのとては、と言っての意味であります。月夜は物を思わするの意味は、月が物思いをさせるのであろうか。いや、そうではありません。ここにやわは反語の係助詞としてありますが、反語の係助詞やと脅威の係助詞に分けても
いいです。鑑賞。この歌の鑑賞は、月を見て恋人を恨むことであります。言葉書きに月前恋と言える心を読めるとあるので、月を前にして恋人を恨む気持ちを読んだ大歌の歌であることがわかります。古来、月は物思いをさせるものだという。この伝統的な観念の上に立って、西行にも月を見ながら恋人を思う歌が多くあります。この歌はほとんど技巧らしいものを用いないで、素直に月と恋の取り合わせを情状的に描いている。月の鏡に恋人の面影が映っています。この歌には隠し顔ですが、これは大事な語彙だと思います。隠し顔の意味は恨めしそうな顔つきです。そして隠すという動詞の意味は他のもののせいにすることだ。ここでは月は竜ですね。本当は竜は他のことにあるけれども、月が私に物を思わせて私の涙がこぼれてしまいました。ここにもう一つ大事なポイントとしては、月が擬人化されています。もう一度大事な語彙を見ましょう。月が私に嘆き悲しめと言っています。とてはと言っての意味です。物を思わするは物思いをさせるのであります。月は、ここにはね、月は私を物を思わさせるのであります。そしてここに大事な語彙は擬人化です。ですから本当は恋人のせいで私は悲しんでいますけれども、月を隠しとか月のせいでここに言っていますね。ですから恋人の代わりに月を使っていますから、月は擬人化としてもここに使われています。次は87の歌であります。まず歌を読みます。村雨の梅雨もまだひぬ、牧の輪に霧立ち上る秋の夕暮れ。もう一度読みます。村雨の梅雨もまだひぬ、牧の輪に霧立ち上る秋の夕暮れ。村雨の梅雨もまだひぬ、牧の葉に霧立ち上る秋の夕暮れとなります。秋の夕暮れのところには、書くときには夕のうですね。それをふと書きますが、読むときにはうになります。ここに気をつけてください。この歌は季節の変化を示しています。
ここで晩秋の夕暮れは暮れてゆく秋の美と寂しさを一緒に表現していると考えられます。作者ですが、作者の寂蓮法師1130年から1202年までは鎌倉初期の歌僧で、俗名を藤原定長と言います。幼少時代、春世の養子となりましたが、34歳で出家しました。歌合わせ作者として活躍、新古今時代の代表歌人で、新古今集の選座となりましたが、完成を見ずに没しました。郵便戦災で静寂、貴重な歌が多いようです。歌集に寂蓮法師集があります。歌の意味に入りましょう。にわか雨が通り過ぎて、その雫もまた乾いていない牧の葉に、早くも谷の方から霧が立ち上ってきます。とても静かで寂しい秋の夕暮れであることよ。5位、村雨の梅雨も。村雨は時々急に激しく降りすぎる雨のことを指します。秋から冬にかけて降ります。梅雨はここではその村雨の残した雫のことであります。もうは脅威を、強い意志ね、脅威を示しています。まだ犬、まだ乾かないことです。薪。薪は杉、ヒノキ、薪などの総称であります。薪だけで言うと、このたくさんの種類、例えば杉、ヒノキとか薪の名前は全部、こういう木の名前は全部薪で大丈夫です。秋の夕暮れ、秋の夕暮れのなんとも寂しいことよ。体言止めで養生、要因をもたらしています。これから鑑賞に入ります。ここに雨上がり、深い山の秋の夕暮れの寂しさの美がポイントです。人里離れた深い山のまだ日暮れに少し間のある晩秋の頃、通り過ぎた冷たいにわか雨の雫が薪の葉ごとに光っています。やがてそれを隠すようにして、夕霧、夕方の霧ですね。夕霧が谷から立ち上ってくるという情景であります。中世が生み出した代表的な集歌と言われています。深い赤涼感、
人気のない寂しさが体現止めによって効果的に表現されています。ここに体現止めという表現が出てきていますが、体現止めはこのモデュールとかこのペーパーのどこかに説明されています。それも見てください。ここに最後の部分は強く止める形で秋の夕暮れは体現止めという形になっています。ここで使用されている霧は秋と関係があるのも面白く思われます。平安時代以降は春のものを霞、秋のものを霧と言われるようになりました。もう一度大事な語彙に入りたいと思います。村雨の梅雨も、村雨はここに急に激しく降りすぎる雨のことを指します。ですから梅雨はここではその村雨の残した雫のことです。まだ絹はまだ乾かないことです。薪はいろんな木を示します。例えば杉、ヒノキ、薪などのことを薪と言います。一つの言葉で言うと薪ですね。秋の夕暮れ。この歌には秋の夕暮れはとても寂しい。体現止めという表現で止められています。